今日はサクッとランチしたいなと思って歩いていて見つけたこのお店に行ってみます。レッツゴー。雲南省のご飯屋さん。お店の中はこんな感じ。木のぬくもりいっぱいで可愛いお店です。入ってすぐにワンちゃんいました。眠そうでした。可愛かった。食べたのはちょっと辛い麺とチャーハン、どちらもとっても美味しかったです。特に私はチャーハンがお気に入り。店の人が日本人よく来るよと言ってました。行ったことある人、コメント欄で教えてください。